はい、松田製作研究所動画チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。こんにちは。今回もまた、松田先生と一緒に進めてまいりたいと思いますが、紹介編ということですね。はい、そうですね。で、今回も、カテゴリーとしては新しい社会というカテゴリーの中の、地方創生と、地方創生ということのテーマで、先生の方に紹介編を解説していただければと思いますが、はい、先生、この地方創生というテーマは、はい、今までたくさん紹介取ってきましたけど、やってなかったですね。そうですね、はい、あまりなかった。今まで日本の国全体をどうするかっていう、そうですね、国全体のとかですね、未来社会とかですね。そうですね、はい、ただ大きな話で、私地方の創生にも随分携わったことがあって、あ、地域活性化とかですね、はい、それでやっぱり具体的な日常生活感覚の場所は地域ですし、そうですね、地元ですしね、自分たちが何かやるって言ってもやっぱり地域ですから、はい、その地域をどうするかということがしっかりしないと、やっぱり国もちゃんとしないと、はい、ですから草の根のレベルでですね、我々が一つ一つ課題解決をしていくことが、はい、実は日本全体の存在を国際社会の中でも作っていくと、うん、全部つながっていく話だと私はもうかねがねそう思っていたもんですから、うん、はい、やっぱりこの地域の問題、これは取り上げなきゃいけないなと思いまして、はい、今日ご紹介したいと思います、はい、じゃあ早速ですが、はい、地域創生、これまたサブタイトルがですね、はい、ついてますけれども、はいはい、地方創生、日本型文献国家は同州制、果たして同州制ということなのか、出てきました、同州制、真の地域再生の道を考える、はい、私も国会議員やってた時に日本維新の会に当時属したことがあったんですが、はい、維新といえば同州制、そうですね、橋本さんがですね、はいはい、同州制と言ってましたね、文献ということはもう盛んに言われて、長く言われてきているわけなんですが、でも最近はちょっと安倍政権になってから地方文献がちょっとこう熱意が冷めているような感じもしますけれども、はいはいはい、でもやっぱり文献型国家っていうのは日本がずっとこれから目指していく一つの道なんですね、はい、でこの文献といってもですね、じゃあ本当にそれが同州制が答えなのかどうかはいろんな議論があると思っています、まあ、答えの一つだとは思いますけれども、はい、これは我々が本当の下にある真の地域再生の在り方、うん、これを考える中で形の議論をしていく、やっぱり、まあ、実態、中身の議論をしてですね、はい、そしてそれにふさわしい形の議論、うん、で今どうも私がいろいろ官僚をやってた時も議員をやってた時もそうですが、はい、形の議論が多いんですね。そうですね、なんか形、同州制にしなきゃいけないとか、はい、いやするべきじゃないとかっていう、なんかそのね、そ形の論は結構やってますけど、はい、だから文献っていうのは国から権限を分け与えてもらうみたいな、逆に国にこうすがってるようなイメージもあって、あ、ね、本当は主権者っていうのは国民であり、国民に一番近いのは地域なんですから、うん、地域が自ら考え自ら行動し国がそれを支えるというのがですね、うん、本来のあり方なんですね。もちろん国が主導すべき分野はちゃんとあるんですけども、はいはい、やっぱり地域がやるべき分野があって、そこは自立ということを考えなきゃいけないというふうに思いますね。地域の自立があってこそ国家の自立ということにつながっていくと、我々の意識もそうなってくると思うんですね、はい、でその時に自律的に地方を再生していくためには、私はやっぱり国家戦略形成の方法論というのは別の機会に私もこの、本編で取り上げてますけれども、はい、同じだと思ってまして、はい、戦略形成の方法論、これ地域に適用できると思ってるんですね、うん、この戦略形成の方法論っていうのは5つのステップからなるという話をしました、はい、国内外の潮流をつかみテーマを発見する、これは自分の地域の潮流をつかみ、うん、自分の地域のテーマを発見するという、はい、地域の強みを把握、うん、何かを把握して、うん、かをきちっと把握して、うん、そして自分の地域は何を目指していくのかということを考えていく、うん、そしてその実現に向けて自分の地域の強さを徹底活用する、これは地方再生も同じだと私は思います、うん、ね、独自性とかですね、はい、そういう意味合いもありますよね。で、はい、特に私がこの国家戦略の議論で最終的に日本の3つの設計思想を仮説として出してますけれども、これも同じだと思うんですね、はい、で特にこの中で複数モデルプラットフォーム型社会システム書いてますけど、あれもこれもいろんな要素、でそして2番目に価値規範の軸を産業から地域へ、これは全く地域を意識している、うん、地域にもろに適用される考え設計思想だと思うんです、はい、で3番目に価値創出共同体としてのこうパブリックですね、はい、地域にパブリックを作っていくということが日本全体の活性化につながるというのはですね、これは日本の設計思想の中に、まあ、組み込まれているんじゃないかなと、うん、組み込むべきじゃないかなと、ね、これも私先生から聞いたときに、はい、ああなるほどなと思ったら、本当に民間ってよく言いますけどね、はい、公
こうっていうね考え方がもう一つあるんだっていうのは非常に私勉強になった覚えがあるんですけど、やっぱこれですかね。そうなんですね、うん、あの江戸時代の村落共同体っていうのは役人に依存せずに自分たちで物事を解決しようっていう気風が日本にあったんですね、もともと。で官だけがパブリック公を支えるんじゃないと、はい、民が自分たちがパブリックを支えるんだと、うん、そういう考え方が本当の自立だろうと私は思っています、はい、でこれはもうまた本編できちんとお話しますけれども、地域の再生活性化の道というのはですね、これはあのもう地域再生というのはですね、もう、共通の答えがない時代なんですね。うん、あの昔はこう産業誘致だとか、はいはい、基幹管理で鉄鋼産業を誘致してくるとか、うん企業持ってくるところですね、石油を生み出すという、そこで産業で雇用を生み出すっていうのがあったんですが、今はそういうものじゃなくて、むしろいかに人を引きつけるか、うんで、産業振興でなくて人を呼び込むということが、はいはい、そうするとそこに人が来るだけの魅力的なものをいかに作っていくかということしか答えがなくて、うんその魅力的なものっていうのはその地域地域によって全部バラバラなはずなんですね、はいはい、共通の答えがない時代に入った時にこうどうやっていくかという時に、うんこれはあの世界経済のパラダイムも大きく変化しています、うん集積を中心に発展していく時代において、うん、それぞれの地域どうするか、まあ、東京ばっかり集積しているんじゃなくて、はい、やっぱり地域が戦略的に東京とかそういう集積地にどうやって依存するか、うん、あのこの依存というのも2つあってですね、はい、もう自分で考えないでもうおんぶに抱っこできます、はい、でももう一つあって戦略的に依存すると自ら考える、はい、これはまさに経営なんですね、うん、なるほど地域の経営というのをやっていくということが大事だと思っています、うんはい、幸せの定義の多様化って書いてありますけれども、うん、自分の幸せとは何なのかということを自分で構築する時代に入りました、うん、永遠の真理は意味ある書いてないと書いてます。永遠に成り立つ真理というのはですね、実は何の意味もない、はい、それぞれの特殊な、答えこそですね、意味のある答え、うん、その地域でしか成り立たない答えこそがその地域を活性化するというふうに考えるべき時代だと、はい、まさに多様性のね、はい、考え方ですよね。でそこで地域再生のエコノミクスとこれもちゃんと話しますけれども、一つは、うん、我々あの高齢化社会、人類史上例のない高齢化社会に入っていて、はい、この流れをどうやって生かしていくのか、うん、それからもう一つはグローバル経済化している、この流れをですね、もう鎖国できないわけですから、はい、このグローバル経済にどうやって地域が乗っかっていくかと、うん、それからもう一つは今もちょっと言いました人口集積地の活力を自らうまく取り込んで活用していくということだと思います、うん、そして、ちょっとストックの蓄積とありますけれども、実は私たち日本人はすごいストックを持ってるんですね、うんうん、あの金融資産を持ってる人もたくさんいますし、はい、それからノウハウとか経験とか、そういったものはものすごいたくさん私たちが持ってます、はい、地域には歴史や伝統文化的な蓄積もあります。それをうまく引き出して活用していこう、うん、そういう時に、地域再生のキーワードとして、21世紀型の価値として私は別のところでも健康、食、環境、これ三種の神器ということで、はい、お話ししておりますが、うん、そういったものに即しながら世界的な流れに沿って自分たちのテーマを考えていくということだと思います、うん、それからもう一つ大事なのは、あの日本、私あの財務省におりました時に地方財政を担当してたんですけども、はいはい、あの時の地方交付税っていうのは非常に厄介な問題があります。うん、そうですね、はい、でこれは地方交付税っていうのは所得税、法人税、消費税の一定割合の3分の1ぐらいを、うん、であの一旦国庫に入るんですが、税務署が取って国庫に入るんですが、はい、自動的に法律で地方交付税の方に回していく仕組みなんですね、はいはい、ところがこれが地域の地方の自立を妨げてると。で元々これは日本はナショナルミニマムって言葉があったんですね、うん、つまり戦後まだ貧しい時には、はい、どの地域に住んでいる人にも等しく最低限の保障しよう、うんはい、まあ、所得を保障し、そして社会保障していこうと、はい、あるいは最低限のインフラを作ろうということがあったんですね、はい、でそういう時はそれは国の責任だということで、うん、地方交付税という制度ができたわけなんですね、はい、ところがもう1980年を超えた頃にはもうナショナルミニマムは一応達成されて、はい、もちろんすごい格差はあるんですけれども、はい、でも最低限のところでは一応みんな生活ができるようになったと。でその先の豊かさというのは そこから先は地方自らが、考え出して、うん、そして獲得していくという時代にギアチェンジを
しなきゃいけない、はい、ところがそのギアチェンジがまだできてなくて、地方交付税がどんどん流れていって、でそれにこう地方交付税の世界っていうのはまた詳しくやりますけれども、はい、国に依存、うまく依存した自治体の市長さんとか知事さんとか、そういう人が、次はまた当選すると、はい、国から何か引っ張ってきたというので、ということが続いているようでは、これは国の財政も持ちませんし、そうですね、それに本当にこれが地方にとって幸せな自立になってるのかという自立を妨げる要素にもなってるんじゃないか、こんな問題意識も感じます。そうですね、大きな問題ですね、それは、はい、だから最後にですね、道州制ということもじゃあ一回考えてみたいと思います、はい、これはあの私が国会議員だった時にこういうものを作って、どっかの委員会でですね、資料で配ったことがあるんですが、あ、なるほど、これは何かと言いますと、はい、これ X 州っていう道州をちょっと考えてみますですね、はい、でこの中に州都ってなるんですね、はい、例えば北海道で言えば札幌ですね、はい、それで今グローバル経済というものが進んでいくと、うん、集積地を作っていかないと国際的な競争に勝てないんですね、うん、もはや日本は東京とニューヨークと北京と上海との間で競争している、はい、そうするとこの道州制というのは実はですね、例えば北海道なら北海道と一つのまとまりの中で札幌を強くする、でそのため周辺からいろんなものを吸収していくということが道州制なんですね。なるほど、はい、すでに北海道っていうのは一つの 道州になっているわけです、はい、そこで何が起こっているかというと、札幌以外の例えば釧路とかああいうところっていうのはもうあのすごい衰退しているわけですね、どんどん吸収されてしまう、だからみんな道州制は嫌だって言ってる人たちが出てきてるわけですね、はい、でもそれではないでしょうと、それだってあの例えば札幌以外の釧路とかいろんな小樽とかいろんなところそれぞれの独自性を生かして戦略的に札幌という集積地どんどん発展する集積地に依存していくということですね、はいはい、こういうことを経営として考えていく、そして全体としてグローバル経済の活力を取り込んでいき、そしてこの州も全体として国に戦略的に依存して、そして何かを取り込んでいくというこういう循環を起こすのが道州制として考えられるんじゃないかと。でもこの循環を起こせる仕組みでなければ道州制にはあの経済的なついつまがないんじゃないだろうか、はい、これができるんですかということが非常に大きな論点提起になると思うんですね。そうですね、これができないと、はい、あの集積にならないところは衰退していくばっかりということになってしまうので、これがセットってことでやらないといけないと、はい、でその会がやっぱり今の議論の中でまだ示されて、はいはい、示されてないと、ないと、これからの議論として必要な部分だというようなことなんでしょうかね、はい、そうですね、でこれはあのかなり大事な問題なの で、 そうですよ、ね、まあ、これからあの皆さんときちっとした議論をしていかなければいけないなと思っているテーマなんですね、はい、なるほどですね、はい、分かりました。新しい社会ということで、はい、今回地方創生ですね、はい、ということですが、これはあの先ほど先生からもお話しあった戦略形成の方法論というのは別で本編も、はい、そうです、会員様向けには取ってありますので、はい、この辺のところとの絡みも含めてですね、はい、多分議論していくテーマになってくるのかなという大きな、政策研究所のテーマの一つでもありますので、ぜひご期待いただければと。また今回も5分ぐらいの、ね、シリーズにして本編は先生の方に語っていただく内容になるかというふうに思いますので、ご期待いただければというふうに思います。では先生、今回もありがとうございました。どうもありがとうございます、はい、よろしくお願いします。